よう。ごめん。心配させたみたいだな。お前が信じるって言ってくれて、本当に嬉しかった。まだ信じてくれる奴がいるって。それで本気になれたんだ。自分でも夢みたいだった。お前さえいれば、何でもできる。俺でもやり直せるんだって。結局、大学はダメだったけどな。諦めない、絶対。何年かかっても。だから、なあ、もう一度、もう一度だけ、俺を信じてほしい。来年は、必ず受かってみせる。それまで、俺のそばにいて、頑張れって、言ってほしい。信じてほしい。俺は、お前が好きなんだ。そっか。うん。そうだろうな。謝んなよ。悪いのは、どうしたって俺なんだから。お前がいてくれたおかげで、俺の高校生活も少しはまともになったんだ。担任なんか、俺の模試の成績見て、信じられねえって顔してさ、見せてやりたかったよ。喧嘩だけで終わるはずだった、俺の高校生活に、希望ができたんだ。だからさ。だから俺、約束、守りたかった。本気でやり直そうと思ったんだ。本当だ。そんな顔すんな。お前に振られたって、また来年、きっちり受験してやる。お前が信じてくれたってことが、きっと、これからも俺を支えてくれる。じゃあな、優等生。卒業おめでとう。あの、夕日が綺麗で、漁師は、その、待ってるだけじゃ、だから。もう、会えなくなるかもしんねえから、俺は、確かめなければ、もしそうなら、俺は、ひどいこと。だから、ちゃんと自分から言わなくちゃ。違うかもしんねえけど、ずうずうしいかもしんねえけど、どうしても聞かなくちゃ。だって俺は、君のことが好きで、好きで、どうしても好きで、だから、
謝ることね。だって、いつも君に言いたかったんだ。助けてくれて、迎えに来てくれて、いつも見ててくれて、そばにいてくれて、好きだって言ってくれて、ありがとう。君がいてくれたことが一番のプレゼントだった。君がいたからやり直せたんだ。大丈夫。君のこと覚えてるから。これからもきっと大丈夫。さよなら。よかった。今日ここに来ればきっと会えると思った。少し長くなるけど、もしかすると君はもっと僕を嫌いになるかもしれないけど、思ってることを全部打ち明けようと思う。お願いだから聞いてほしい。君にひどいことをするたびに胸がかきむしられるようで、どんどん惨めな気分になる。辛かった。だからいっそ君を誰かのものにしてしまえばいいと思った。取り返しのつかないことをするところだった。我慢できなかった。怯える君を見て。君はそんな卑劣な僕を慕ってくれた。僕は泣いた。君に見つめられて自分がどんなに汚い人間かを知ったから。初めて恋したって知ったから。軽蔑してくれて構わない。構わないからどうか。もう一度、君に出会ったあの日から、初めからちゃんと、君と恋に落ちたい。それでいいよ。それが正しい答えだと思う。これだけは信じて。僕は本当に君に恋してた。誓って言える。君は僕が初めて恋した人だ。それが嘘だらけの僕のたった一つの本当のことだから。ありがとう。今度こそさよならだね。卒業おめでとう。